プラザの SNS クラブの1月の活動で渋谷スカイに行ってみようという話になりまして、車両にうちのクラスの生徒さんがみんな乗っています。行ってまいります。はい。渋谷スカイに来ましたが、46階のルーフトップに強風のため上がれないということで、急遽このギャラリーで今ちょっと外を見ています。けど今日は強風ということで上にまで上がれません。